酒蔵散歩。今回は佐賀県多久市にある東鶴酒造さんを散歩。江戸時代末期に創業し、地元に根ざした酒造りを行っていたが、日本酒需要低迷などの煽りを受け、平成元年から約20年も休業することとなる。そんな廃業寸前だった蔵を2009年に復活させたのが6代目蔵元。こだわったのは良質な水。深さ10メートルだった井戸を100メートルまで掘り下げ、多久市の山々から流れ込む伏流水で柔らかくすっきりした味わいの良質な軟水を汲み上げることに成功。そんな水で醸した東鶴純米生スプリングサンは春陽というお米を使い、大粒で低タンパク、タンパク質制限が必要な慢性肝不全患者の食事療法にも利用されているそうで、この低タンパクで大粒の米がアミノ酸雑味の少ない淡麗な酒を作ることにも適しているのだ。プシュッと弾けるガス感とフレッシュな香り、強めの酸味と甘みの調和はまるで白ワインのようにも感じ、春を感じさせる爽やかな味わい。個人的には少し梅酒のような味わいを若干感じる、とても美味しい酒だった。東鶴酒造、ぜひ散歩してみて。